どうもこんにちは、太郎です。ハッピービーンズで続きやっていきましょう。エピソード9ですね。これ読めますか皆さん。これこの足辺に危ないこれさ、なんだろうと思ってちょっと読めないとかっこ悪いなと思ってさ、調べたんですよ。で、ひざまずきなさいかと思ってこうスマホで打ったら出なくて、違うんだと思って Google で調べたら、ひざまずきなさいだったどういうこと？行きましょう。うちのスマホがバカだった。お、お任せ編成で行くか。ちょっと待って、アタック重視で行く。アタック重視で行くけど、待って、フロイド、フロイド入れよう。フロイド来い。フロイド、てかハッピービーンのさ子たちで行くか。せっかくだからハッピービーンズデーの子たちで、はい、これで行きましょう。みんなハッピービーンの子たちで行くわ。もうさ、あのルークがフレンドにいなかったからフロイド外したこれで行きます。行きましょう。ひざまずきなさい。ゲームスタートかな。コロシアム。私のスタート地点はここね。目の前が魔法の建物が設置してあるコロシアムだけど、何の装備もなしに一人で乗り込むのは得策じゃない。え、ビルさ、めちゃめちゃいい場所でスタートじゃんこれ。まあでも特攻するようなやつでもないしな、こいつめちゃめちゃ考えてる仲間を集めるべきだわ。いやいやいや、とんでもないマッチョが二人現れたんだわ。お、ラッキー、俺たちのスタート地点目の前がコロシアムのすぐそばじゃん。スタート直後速攻で乗り込めば。おいおい、お前ら特攻するのか、バカ。マジェフトアサレンで鍛えたサバナの走り見せてやろうぜ。ちょっと待て、マッチョ、開始直後に脱落したくないならね。なんで喧嘩なんだこれ。あんたたち農民チームでしょ。私が怪物ならまずは魔法の盾ごとが奪取されないようコロシアムの守りを固めるわ。鬼ごっこを模したルールの特性上、怪物チームより農民チームの方が数が多く設定されている。この試合でイニシアチブを握りたいならまずは群れを作るべきよ。イニシアチブわかるん、あいつら。俺はわからん。なんだっけさてはあんた、俺たちのグループに入って守ってほしいんだろう。まあ、この筋肉だったら守ってくれそうだけどな。てかさ、寮長に喧嘩売ってんの大丈夫こいつら。そこはやっぱ他寮だから。そういうこと、寮長だからってなんか舐められないようにしようみたいな。物陰に隠れてじっとしてりゃいいじゃないの、女王様。あんたたちの飼い主は本当にダメな男ねここで向きにならないのがやっぱビルかっこいいな。裏覚えしないよう、しつけぐらいできないのかしら。は？礼儀を知らないワンちゃんたちにオムフィオーレスタイルの癖を教えてあげるわ。女王の御前よ、ひざまずきなさい。もう読める。行きましょう。なめんじゃねえ、俺のかっこいいとこ拡散してね。行くか。準備はいいよ。いいかい。そうだな、それな。これで行こう。めっちゃ気合入ってんの。オッケー。やっぱさ、俺フロイド使いてーと思ったけど、これ行くか。いいよ。いいかい。あれが獲物かい。あれが獲物。無理すんな。通用じゃな。かわいそうだね。かっこいい。もう十分でしょ。バイバイ。最初だから結構簡単だったな。ストーリークリア。お、急物資なるものをゲット。あっと、これはバトルしないといけないやつ集めてきましょう。
怪物ハント獲得行きましょう。またバトルですね。このシャーム、ギャワーギャワーってなんだ大きいのはズータだけ。やべえ、身のこなしのキレが半端ねえ。俺たちよりずっと細身なのに一発が鉄球のように重たい。私のトレーニングコーチ、キックボクシングの元世界王者なの。生な口聞いてすいませんでした。素直だなこいつら。なんかさ、この手のやつらってあれだよな、負けたら結構素直っていうかなんか上下関係つけたらついてくるよね。番犬にするならあんたたちよりチワワの方がまだマシと言いたいところだけど、ちゃんとお利口にできるならついてらっしゃい。イニシアチブを獲得ですかねめちゃめちゃ手なずけられてるけど大丈夫か。試合開始の合図ね。いいこと、あんたたち。ハッピービーンズデーで重要となるのは攻めの姿勢よ。なぜなら最高の守りとは攻めることだから。美容やファッションと同じ、聞いたら負け、よく覚えておきなさい。おー、よく分からんけどおーみたいな感じこれさ、なんかめちゃめちゃ影響を受けて、このハッピービーンが終わった後、サバナクローの中でこう謎のおしゃれムーブが始まったんですよね。ムーブメントが、美容に気を使い始めるサバナクロー寮生みたいな。装備を手に入れる前の怪物を撃破といきましょう。はい、兄貴超笑顔こいつら。え、兄貴はやめなさいめっちゃ怒ってんじゃん。なんで兄貴嫌なんだ。兄貴まだ兄貴って呼んでるけど大丈夫か。兄貴ありました。だから兄貴やめろって言ってるでしょう。どうせならビル様と呼びなさい。まあいいわ。どうやらこの補給箱はまだ誰も手をつけていないみたい。少し離れた場所で身を潜めて怪物が来るのを待ちましょう。お、隠れた。誰が来るんだろう。たたた、誰か来たよね。ナヌ、ジャック、ジャック、あの子はルーク以上に鼻が利くはず。背後を取るのが先か、気づかれるのが先か。青臭い豆の匂いがしやがる。いるんだろ、農民ども。隠れてないで出てきやがれ。変わらずよく効く花だこと感心するわ。てめえ、いや、あの子、ビル先輩。もう残りのあなたの寮の二人は兄貴と呼んでますが、ビルのことを。さあ、カリウドたち、怪物ハントと行きましょう。はい、ここは一旦引くしかねえか。お、逃げた。あいつだってめちゃめちゃ強いからな。ただが、尻尾を巻いて逃げてもいい。俺のかっこいいとこ拡散してね。行きましょう。なんかビル使いたいな。よいしょ。正解だ。正解。情けねえ面すんな。お、めっちゃ強い。どうせ戦うのなら美しく勝ちたいものだ。試合が始まりましたね。楽しみです。これからもストーリークリア。面白くなってきたんですが、今回これぐらいにしておきましょう。まあ続きは楽しみですね。よければチャンネル登録、高評価、Twitter フォローとお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。